はい、ではいざ行こうと思うんですが、先ほどのおじさんがちょっとだけね案内してくれるってことなんで、先導を切ってね歩いてもらってるんですよ。優しいですよね。これ行けるって言って案内すんけど、なかなかの森なんでね、奥はちょっとずっとこんな感じですかね。やっぱりわかりますか、これ蜘蛛の巣半端ないですけれど、こんな感じで進む感じですか。はい、そっか、ハブ。こういう棒で試していかなきゃいけないね。ちょうど僕のところね、雲よりいるんですよ。はい、雲やばいっすね。これ食わずいものいいですね。雲がおじさんももうしばらく行ったことないんですか。はい、こんな感じで行くしかないんですね。これまだまっすぐ、見てください、このでっかい雲半端ないな。止まるとガジャンガってくるから、一人では無理ですよね。一緒に行ってくれる人がいて本当によかった。うわ、これが左側ってやつですか。あ、もっと。おじさん元気ですね。平気ですか、登るの。はい、疲れますよね、やっぱり。蜘蛛の巣、ジョロウグモがやばいね。はい、センダングサ。煎じて飲むとかってことですか。ただの雑草じゃないんですね。これは一人で進む勇気ないですよ。やば。もう少しですか。おお。これあれですか、なんかここまで来て整備してるんですか。え、道路から出れるんですね、道路に。あら、じゃあ今のよりこの辺から回ったらだいぶ楽だったってことですよね。ぐるっと回る。あ、そうなんですね。からの。出るでしょ。はい。あの看板みたいなのがあるでしょ。上りですか、右の旗。なんか遠くまですいません。いや、興味はあるんですけれども、一人でももう絶対来れなかったし、え、こんな道に出るのってちょっとちょっと、はい。ちょっと怖い。
大里公園っていうとあのぶつくがあったりする、あの、あ、なるほど、はい、座敷のお子様の視線、はいはいはい、つけてて、なるほど、ここから上がる感じですか。ここもまたさっきみたいなあんな感じなのかな。あーでもはい、車も万内登れそうな雰囲気になってますね。はい、はい、正面向かうな、あれが大里城市、はいはいはい、戦争の激戦地、はい、そうです、僕も何回も行くところです。戦争はあの南部、タマムイ、あ、タマムイ、はい、もう行ってみよう、住めてきた、全然違ったから、はい、か漢方薬ものすごくって、なんとかというあだ名がついてるよ、その上向くに戻ることが、はい、タマムイ行くと、はい、現地からそーっと爆弾を撃ってる、あっちから攻めてきて、こうしてこうしてこうして来てるんですね。でこっちは自然語分かるから、下は自然語マロケ、はい、マドハン、ガマ、なるほど、ありがとうございます。何さんですか、すみません。私は知念。知念さん、ありがとうございます。元々はね、はい、こっちのうちの畑。あ、これですか。文中の、はい。お墓がある。あれ、この墓ですか。はい。それから15メートル、右の方。畑。文中。はい。で、ブラックはもともとこっちにあったけど、こっちから5世帯ぐらいで、じゃあ、もしかしたら、トゥンチの廃止とかがまだ残ったりしてるんですか、発祥のうちの拝む。ほら。ちょっと分かる。はい、200メーターぐらいで右の方に、はい、ありがとうございます、はい、大変助かりました、はい、ありがとうございます、行ってきます、はい、すいません、ありがとうございました。こっから行くらしいですね。あ、だいぶはかどって進んだけれど、一人ではまず来れない場所なんで、実はね一回諦めて戻ったんですよ。そしたらあのおじさんがねまだ掃除してて、行けなかったおじさん草ぼうぼうでっつって、だ行けるよ案内するよっつって、 それでねこんな7、8分案内してくれたんで、本当に優しい人です。ただね、ここからまたどうやってね出るのかが、まあ、雲の巣がねあっちこっちあるから、やっぱり富士山はチューバーだね。僕みたいに半袖スリッパで来るとやっぱり危険ですよね。右手の方って言ってましたよね。うわ、雲の巣。もう嫌だ。バチッてバチッて聞こえたかな。あ、ちょっと、雲の巣があるんで。ここも雲の巣。うわ、セミ、助動雲が、うわ、雲の巣、やば。雲の巣がほんと、やばいな。あれ？右？ここの、あ、これかな、もしかしたら農園があるんですが、ちょこっとね鬱蒼としてる中に廃所っぽい場所があるんで、おそらくこちらですね。なるほど、もうちょっと入りやすそうなところ、お邪魔しますね。来れなかった場所ですよ。
たら入るのか。やっぱ森入るときはもうちょっと装備万端で来ないと躊躇していますね。今回もいい勉強になりましたよ。そう、どっから入ろうかこの茂みもね、どっから入ろうかって、蜘蛛の巣だらけなんて、あたりは。そう、ちょっとかき分けてね。よいしょ。邪魔だ、これここ無理だな、無理だ。やっぱさっきのとこだ。いや、両手が使えるんだよね、倒していけるんですが、カメラ持ってだったらね、なかなかきついんで、こう入ってさっきのように回り込むか。蜘蛛の巣だらけなんで、とっても蜘蛛の巣がやばいですね。やっぱり森の中の蜘蛛はね、本当に蜘蛛の巣頑丈すぎてね、パリパリ引っ張られた感じがあるんですよね。はい、おそらくこちらですね。はい、こちら昔ね、雨が降らない時に雨乞いしたってね言われてる雨乞いの無意だと思います、ね、一名さん本当ありがとうございました。無事に何事もなくね、これからと邪魔します。まあ、梅雨が明けたばっかりなんでね、雨乞いお願いするの前なんで、お邪魔しますっていうことだけね。はい、というわけで今回は与那原町が、与那原町のね、雨乞い森の廃所から沖縄の魅力をお届けしました。前編もね、まだ見てないよって人がいたら、URL を関連動画のところにつけておくので、そちらも先に見た方がいいかもしれないですね。というわけで今回は雨乞い6日から沖縄の魅力をお届けしました。最後までご視聴ありがとうございます。じゃあまったに、バイバーイ。